はい、今は北京首都空港にいます。ここの空港は国際線と国内線が一緒の空港ですが、ターミナルが3つあって、今は第3ターミナルにいます。第3ターミナルの、国内線、中国国際空港航空の国内線の、チェックインカウンターにいます。ここは日本の空港では考えられないほど、中国国際航空の、国内線カウンターは殺気立っています。並び方に、日本のように整列して並ぶような、感覚はありません。とにかく来たもの順で、並びます。さらには、ここから今度、割り込みだとかそういうのが普通にあるような感じで並んでいます。とにかく中国の国内線のチェックインカウンターは国鉄の駅張りに、大変なことになっています。まあでもとは言ってもこれがいいことなのか悪いことなのかといえば、まあ、日本人的感覚では良くないのかもしれないけど、まあ文化の違いもあったり、あととにかく一言で言えるのは活気づいているというのは間違いなく言えるので、すごい活気づいていて、考え方によっては、すごい力強くていいんじゃないかなと思いました。以上です。この辺が中国国際航空の、自動チェックインカウンターです。で自動チェックインカウンターで自動チェックインカウンターでチェックインしてから荷物を、預けます。でこの自動じゃないところはものすごいことになっています。まあ、今回の旅行国内線に乗る必要があったのかどうかということも考えたんですが、でもこの状況を見ただけでも中国の文化だとかそういったものが勉強になったので、まあ乗ってよかったと思います。では出発します。昨日北京の宿で、インターネット環境の悪い中インターネットで買ったチケットで、無事チェックインカウンターでチェックインすることができました。よかったです。中国の国内線はものすごい人が多く、空港も殺気立っています。国内線の入り口の前にいます。ものすごい人がいます。国鉄の駅なんかとそんなに変わりないような雰囲気です。大移動という感じで、います。とにかくまだまだ時間は早いですが何が起こるかわからないので、とりあえずもう中に入っていきたいと思います。保安検査場の前にいます。とんでもないぐらい人が多く、これを通過するのにどのくらいかかるのか想像もできないくらいです。いやーすごい。国内線保安検査場です。荷物もチェックして、人もチェックしますが、当然ですが、日本の空港とは若干雰囲気が違うような国内線の検査場でした。ものすごい時間がかかります。まあでも思ったよりはスムーズでした。まあ不思議な感じでしたが面白かったです。以上です。はい、では飛行機ちょっと遅れてみたいなんですが、これから、西安に向かって北京の空港を、から、飛行機に乗ります。ACD 走这边哈，双峰那。